どうも、もんちゃいです。今日はね、ちょっと午前中時間できたんで、久々の裏山に来てます。最近ね、このキャプテンスタックの新しいテーブルが購入できたんで買ってみたので、あとこっちのウッドチェア、ちょっとね、使い勝手みたいないうことで、急遽裏山来てます。キャプテンスタックのテーブルですけども、横がこれ60センチほどですかね。ここは、縦が30センチほどで、このテーブルを購入した、きっかけといいますか、これいいないうと、この高さが変えれるんですけども、このようにはめ込みを変えますと2段階で調節できて、ローテーブルにもなると、まあ私自身ソロで行く場面が多いので、ちょうどいいサイズかなと思っています。今日はね、ちょっと午前中しか空き時間がないんで、ここでコーヒーを作って帰りたいと思います。はい、このウッドチェアもね、この間の動画でありましたキャンプデポで購入したんですけど、折りたたみ式で非常に使い勝手というか出し入れが楽、そんな感じで見栄えも良くてね、購入してみました。で、座り心地もね、結構ゆったりとした座り心地で、大きいテントでキャンプするときにはいいかなと思って買ってみました。買ったきっかけは、友人がね、これいいのあったよ、買ったよいうことで、色味風味もかっこいいないうことで、僕も欲しくなってついつい買ってしまいました。このテーブルがね、前から買ってあったんで、これにセットでいいかなと思って、今日はちょっとどんな感じか裏山へ来たわけです。じゃあコーヒー飲んで帰ります。
美味しい。